く2番ホームに境町行き最終電車が到着します。ご注意ください。2番ホームの電車は境町行き最終電車です。2番ホームから境町行きが発車します。ご注意ください。お知らせいたします。当駅の境町方面への営業は終了いたしました。まもなく1番ホームの福住行き最終電車が到着します。ご注意ください。1番ホームの電車は福住行き最終電車です。1番ホームから福住行きが発車します。ご注意ください。